業者に見捨てられました。現在娘の部屋を DIY 中のビです。前回パテ塗りまで完了したんだけど、一度業者に直してもらったところがまた雨漏りしてたみたい。しかも照明外したら電球の中に水が溜まってたの。これどういう状況？怖くて業者にすぐ電話したんだけど、全然繋がらない。どうしよう。直してもらってから雨が降っても大丈夫だったんだけど、今回はすごい暴風雨だったからこうなっちゃったのかな。それにしても電話に出ないってひどすぎる。他の業者に頼んだらまたお金もかかるし、みんなならどうしますか？